それでアンバーはどうなった？悪いわね、まだよ。でも協力者が城を混乱させてるところよ。計画に変更はないわ。飼い犬は入念にしつけておけ。過信するな。彼は優秀よ、安心して。いいだろう、好きにしろ。手を噛まれないよう注意することだ。レオン、考えは変わった？エイダか。諦めの悪いあなたに情報をあげる。あの子、漁師の間に連れて行かれたみたい。子守も大変ね。おい、エイダ。エイダ。最高だ。相変わらずだな。苦情なんて聞いてないぞ。
苦しみが一層増えるだけです。わかりませんか。やめて、お願い。この野郎。それでは、お別れです。セニョール・ケネディ。
ず助けてやる。ここでギブアップか。着地失敗か。してくれ。
新しい品のお目見えだ。見逃すなよ。正気の沙汰じゃないな。上司の手下か。これが足りなそうだな。どこから来る？
哀れな子羊よ、その悲しみは時期終わる。我らの新たな娘と同様に生産は果たされたのだ。かの者はすでに我らが血であり、我らが肉。忠実なる使徒が娘を導こう。使徒よ、さまよえる子らに救済を与えよ。仰せのままに。安くしとくぜ。楽になったか。ああ、聞いたようだ。あいにくこの薬は時間稼ぎだ。効果は長くは続かない、残念ながら。それでも行くか。俺のことはいい、アシュリーを優先する。だとしたらやることは決まってる。参るぞ、サンチョパンサー、ドゥルシニア姫をお救いするのだ。怪我するぞ。おい、俺のランスだぞ。はいはい、急げってか。なぜ手を貸す、目的は？そう警戒すんなよ、助けるって言ってんだ。新しい物があるぜ、覗いてけよ。ウェルカム。ちょっと珍しいものが手に入ったぜ。手入れの行き届いた品ばかりだぜ。俺たちが買えるときに買うってのが賢いやり方で、ましてし。俺が元アンブレラの人間を信用できると思うか。バレてたか。アンブレラはぶっ潰れた。今さら何もできやしねえ。答えになってない。お前の狙いは落とし前というか、罪滅ぼしというか、まあそんなとこさ。行き止まりじゃねえか。出口はこっちなのによ。あいつらがいるのか。おい、どうする。
見つけたね。これで壁が壊せる。お前のその身のこなし、本当にただの研究者か。俺を買いかぶりすぎだ。ただのハンサムなプーさ。どうぞお先に。調子のいいやつめ。一つ貸しだぜ。ルイス、上だ。これでチャラだな。割に合わねえ。
けそうだ。頼む。どうだ。よし、開いた。化け物を飼ってるとはな。ここは奴らの聖地なのさ。この場所でプラーガが見つかったんだよ。大昔の琥珀に包まれて。ゾッとする話だ。まさかこれに乗る気か。他に何か方法があるか。よし、動き出した。これでショートカットだ。こんなものに乗るとは。ぼやくな、急ぐんだろ。で、話は変わるわ。次は何だ。絶叫マシン好きか。着いたか。まさか。お楽しみはこれからだ。
よし、それじゃ出発だ。またこれか。位置はいいね。そこのリフトに乗るぞ。冗談きついぜ。迂回すれば行けそうだ。急げ。仕方ねえ。おお、やっぱり出た。油断するな。こいつら擬態するぞ。
虫は苦手なんだ。さっさとやっつけてくれ。口を閉じて銃を使ったらどうだ。専門じゃないんだね、力仕事は。さすが俺だ。なんせこういうのは久しぶりだ。わからないやつだ。なぜ俺たちのために命を懸ける。言ったろ、俺は罪滅ぼしだって。どういうことか話せ。俺はかつて教団に手を貸していた。ああ、やっぱりか。お前らを助けたって過去がチャラにならないのは分かってる。それでもこれ以上犠牲者を増やしたくない。ならもっと真面目に働け。従者にしちゃ厳しいな。地獄からの脱出だ。新鮮な空気が俺たちを呼んでる。ホルフィン、ここまで来ればついたも同然。あともう一息ってところだ。どうした？ルイス！ずいぶん久しぶりだな、ルーキー。クラウザー少佐、あんたがなぜここに？どういうことだ？盗まれた品物奪還。そして逃げ出したネズミどもの始末。楽な仕事だ。アシュリーもあんたの仕業。なかなか察しがいいな。
教えたはずだぞ。ナイフの方が早いとな。やるな。釣られているのか。教団も虫も関係ない。全ては俺の意志だ。遅いぞ少佐。正気に戻れ。俺なら怖いとないほど正気だ。さあ成長の成果を見せろ。その程度か。武器が壊滅した。どうにも起こるまい。ただ圧倒的な力で。エスパーと同じものに俺が目指して何の問題だ。クラウザ。あの作戦は決して許されることじゃなかった。だが人を傷つける理由にはならない。その青臭い正義感、あの頃と少しも変わっていない。クソ、どうしてもやるって言うんだな。無駄話はここまで。そろそろ終わらせるぞ。お前とナイフを交える日がまた来るか。お前に絶望したぞ、ルーキー。ここまでだ、ルーキー。あの頃から少しも変わっていない。期待外れもいいところだ。俺はもうダメみたいだ。世界中のレディたちが悲しむな。もう喋るな。これを持ってけ。俺の研究室の鍵だ。行って取り除くんだ、その寄生体を。助けろアシュリオ。本当はクソみたいな人生だったか。でもお前どう思う、アミゴ。人は変われるよな。